今日は始まった瞬間からものすごい汗かいたんですよ。なんか 2000m しくなんかすごい自分の中で、まあ、10年って一つの通過点と言っておきながら、すごく今日の試合を今日の試合のために一つの目標にして頑張ってきたっていうのがすごくありましたので、はい、今日が新たなる第一歩に、はい、なります。これから新たなゼウスの人生祭りが始まるんで、皆さんこれからもどうか応援よろしくお願いいたします。いつもありがとうございます。大臣さん、ありがとうございました。本当にありがとうございます。ボディアもいつもありがとうございました。本当にありがとう。これからもよろしくお願いします。よろしく。でも10年前かな、初めて会ったのが、あのハッスルから大阪にすごい若者みたいなのがいるって聞いて、大阪にみんなで見に来たんですよ。そしてゼウスがやっぱすごくて、そすぐハッスルに出てくださいってお願いして東京に来てもらった。けどあの時のゼウスっていう選手がまさか10周年を全日本プロレスのリングでやってるとは想像できなかったね、うん、はい、もう自分でも想像できなかったです。はい、その10年前にゼウス選手を見て、どこが光ってたんですか？もう全てが外人みたいだったんですよ。ありがとうございます。こんな日本人はいない。はい、組んでどうでした？そうですね、やっぱり田尻さんがこうやってゼウス10周年祝うでって言ってくださったのがすごい嬉しくて、じゃあ僕はじゃあメインで組ませてくださいって、そういうふうに返事させていただいたんですけれども、まあそうですね、やっぱりもう田尻さんは衰えが全く感じさせないというかいつまでも、はい、もう僕らが WWE で見てた田尻さんそのものやな、はい、すごい素晴らしいですよ。これちゃんとあの年上の人を立てるのがこれだけのお客さんに見つかれてるいやいやいや、スーパースターです。やっぱり本当にすごいです。はい、ものすごい嬉しいです。泣かないですか？ボイダー選手はプロレスラーになる前からゼウスを知ってたわけですね。そうですね、まあ、ぶっちゃけ遊び友達というか、で二人でよく酒飲んで夜中うろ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 してて、まさかね、それが今二人で全部の、まあ、世界タッグベルトも取ったし、しかも今度11月27日両国国技館でまたリベンジマッチを組んでいただいてるんで、なんかすごい不思議な感じですよね。プロレス、私生活からずっともプロレスからずっと何もかも一緒にやってきてるんで、もう僕の中じゃ身内というか、まあね、それは兄弟みたいな感じなんで。そうですね、うん、本当にもう本当にもう僕の中ではもう一人の身内ですね。兄貴いつもありがとうございます。ゼウス選手からすればそのビルダー時代のボディガーさんはやっぱり目標だった。もともともう本当にボディガーはもう僕がボディビル始めた頃から雑誌ですごいもう慕われたんですよ。で見てて、あ、すごいバルク、日本一バルク、筋肉が大きいって言われてた選手で、でまあ僕はすごい、まあ尊敬してたで、まあ、試合会場でボディビルの試合会場で僕がコンテスト優勝したんですけど、その時まあ声かけてくださって、そこから仲間なんですけど、僕がまあプロレス始めてからもよく見に来てくださったり、一緒に遊びに来てくださったり、で何よりもね、僕がやっぱり辛かった時期にね、すごいまあ、ボディが助けたつもりないかもしれないけど、僕はすごく助けてもらったんですよ。夜中までファミレスでちょっとこうコスチュームの変革もずっと夜中3時4時までやってくれたり、一緒にで僕が夜中とかもう、まあ、夜中ばっかりですけど、ちょっとやっぱね、こんなプライベート話いいですか、辛い時とかボディから電話かけてね、いろいろちょっと話聞いてもらってね、したりってねしたんですけどね、今はねすごく僕の中で本当にほんまにボディがと一緒で兄弟、もう本当に僕の何て言うんですかね、プロレスのほんまに不良の兄貴ですね、言うたらもう今は本当に生活スタイルが全く逆なんで、僕のボディから僕が一生不良を貫きますよろしくお願いします。
じゃあ先ほどの私も新しい人生の祭りが始まるっていう意味で言うと、まあ、今日10周年を迎えて両国で世界大会で再戦っていうのがいいスタートになるんですか。もちろんであります。で今日から絶対走るんで、もう今も準備は整ってて、はい、毎日自分の中でやっぱりね、毎日満足低く低いのを毎日送っていってしたら絶対に上に行けると思うんで、はい、どうかなんとしてでも関本小林君から繰り返すか。そうですね、それはもう間違いないです、絶対です。はい、でまあ両国絶対に世界大会無理だとドバイ取って、はい、チャンピオンになります。そこからもまだまだ祭りは続きますので、はい、全日本プロレス人生祭りなので、はい、ありがとうございます。カリル選手はいろんなトップレスラーと組んできたと思うんですけども、今日そのエプロンからゼウスを見ていてどんな感じでした？リングの中で動いてる絶対にその質量をやっていかないっていうか、本当になんかもうアメリカの黒人とかそういう人と組んでコーナーから見てるような感じが本当にしちゃうんですよ。本当に面白いんですよ、と思うんですよ。じゃあまだまだいけるっていう、こんなもんでは全然ないと思う。ありがとうございます。ありがとうございます。